はい、こんにちは、彦佐山です。今日はですね、ちょっと定期船員東京という YouTube チャンネルも紹介したくて、そしてその人この間動画作って投稿した日本の歯医者とか海外と日本の歯医者を比べてっていう動画についてちょっとまあ紹介して話したいと思います。さて、なんかそのテキサス・イン・東京チャンネルがまず、ちょっと皆さんぜひ見るように進めれるんですけど、なんかアメリカ人って結構、まあ美人の若い女性で、日本人と結婚して日本で生活してる人、まあいろんななんかもうコミックとかブログも書いてるし、まあいい動画も作成してて、まあ立派な子で、で、彼女結構ね、そういう国際関係の話で、国際結婚の話だけじゃなくて、この間ちょっと自分でも、まあ、幹に感じたような、その歯医者の話をしたんだけどね。結構ね、西洋、まあ、自分のはニュージーランドだけど、ニュージーランドとかオーストラリアだけど、彼女はアメリカだけど、やっぱですね、そのアメリカとかニュージーランドにおいて、その医学部勉強する、医学を勉強すると、金持ちになりたいと、やっぱ、ニュージーランドとかアメリカは歯医者が一番ですよ。大体歯医者だと、絶対高級車運転してるし、歯医者行ったらもう高級車いっぱい外なんか並んでるし、そう働いてるの、結構お金がいいけど、日本ももう全然そんなことないの、みんな分かってるんですよね。僕の福岡のホームステイもそうだった。まあ普通 の, コツコツやってる、まあ、職人みたいな感じでやってたんだけど、そしてやっぱりそれはなぜかというと、もう日本は安い。ちょっとね、穴が開いたりして、本当なんか手術的なことをドリルとかしなくちゃいけないと、日本人の友達はニュージーランドから、もう航空券を買って、ニュージーランドから往復で日本帰って、歯医者に行って払ってやってもらって、ニュージーランド帰った方が、まだニュージーランドでやるよりは安かった。ニュージーランドで数十万円かかるものが、日本で5000円プラス航空券の10万円かかって、もっと安かった。そういうところやっぱ日本が素晴らしいって日本人みんな威張ってたんだけど、ただその一方にはですね、まあ、で、これテキサス東京も指摘もしたんだけど、まあ、例えば、自分がそんなに歯医者も行くという時間もないし、なんか平日のなんか仕事時間の中、いや、もう予約して行かなくちゃいけないから、もう一発でやってもらいたいんだけど、やっぱりちょっと掃除したいとか見てもらいたいとかと、初めて行ったら、4分の1しか見ない1回ずつ。で、もう4回、5回、6回も予約して、行かなくちゃいけなくて。で、それがもう、結局、1回なんかもう4分の3だけ掃除してもらう、クリーニングしてもらって、それで仕事忙しくなって、もう行けなくなって、すごい中途半端だったんだけどね。もちろん、質はいいし、キャラはいいし、価格はいいんだけど、でもね、全部やってもらえないと、やっぱ違うんだよね。まあ、それなり金も払ってたら、全部やってもらうけど、でもやっぱね、まあ、日本に来て、まあ、その医療関係もそうだし、病院とか、あとその歯医者もそうだと思うんだけど、まあ、とにかく誰でもアクセスができて、そういう金額かお金の問題もないから素晴らしいところだと思うんだけど、皆さんどうですか？なんか海外行ったりして、歯医者使わなくちゃいけなかったことありますか？なんか日本と海外の違いとか、お互いの良さ分かってますか？何か、理解、なんか話があれば、ぜひコメントで書き込んで教えてください。はい。